だいまの時間7時40分です。今日は4月の3日7時40分です。外は雪。4月3日で北軽井沢は雪です。あ、はい、あ、どうも。お二つ。はい。あ、これを自分勝手に入れればいいんですね。はい、で、入れ終わりましたら、はい、またろうを入れて固めるので、はい、冷めるのにだいたい6時ぐらいになりますので、またお受け取りそのあたりにお時間来ていただきますので、こちらにお名前と、お泊まりの場所を書いていただいて、書いてもらってますね。はい、わかりました。はい、じゃあ、どうぞ。
こって雪ってどのくらい積もるんですか？そうですね、豪雪地ではないので積もって、今年は30センチ40センチくらいはいて、それでもすごい降った方。そうですか。はい年になりました。これ2月ぐらいですか？そうですね、3月あ3月一番多かったですね。はい、なんか今年は春近くなのにとか、雪降っては気温が上がり溶けて、また雪降っては溶けてを3回ぐらい繰り返しましたね。ないか。キャンドルが出来上がっていいよ。キッチンはいいですか？いいよ。手作りキャンドル店頭。これは取らなくていいんですか？この状態で暑いから気をつけて。あ、これはよくできてる。できてる？だね。昨日のピザとはちょっと違う。すごくよくできてる。これをまず開けてみるべきだね。味噌汁かきましてね。お、できてるできてる。うまそうだ。こうなってるのね。ごぼうがいっぱい入ってる。
焦げてるけどちょうどいいんじゃない？これがおこげです。じゃあまずこれやってみましょう。鶏ごぼう飯。はてさて美味しいのか。美味しい美味しい。優しい。これからチェックアウトします。はい、OK はい、です。お世話になった薪ストーブです。では、コウさん、ありがとうございました。で、今ケトルとなんだっけ、ピザの持ってきます。おお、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 おお。到着。あ、見つけた。これでしょ。これを見つけるんでしょ。ね。